ゴールデンウィークっていつまでだ？ブーキャン行こう。いや。真ん中？うん。あら、少な。いけるか俺。うわー、下落ちたー俺。それじゃ武器ない。俺のとこ来たらあるよ。痛い。危ねえ。もう死なんだけど俺。回復ないです。一回降りたら俺あるんじゃない？ いやもういけないでしょ。俺が切り開いてくる。困った時は一回よ。きょうちゃんのとこに戻れんねえな。とりあえず包帯10枚やったけど、まあまず自分使ってよ。まず俺はここで打ち負けたら絶対にデスだから。いけるかな。二人で動いてるな。いえ。これ屋上か？屋上っぽいな。屋上だ。屋上だね。当たった。ナイスな。当たった。はい。AK あるよ。メドゥ。はい、捨てた。いや、なんか見せびらかしてる。いや、違う、武器戦してた。そんな、俺は何だと思ってんすか。まあ、よくやるとか。勘弁してくださいよ。そこの S ケース蹴れたら2円あげますから。はい。弾全部もらいますから。そんなことある？騙されんのやつか。ああ。いるよな。こんな簡単に手に入るほど簡単な世界じゃねえぞ、ここ。甘くねえ。甘くねえはず。どっちまでに行く？
ああ、なるほど、貴様合ってる。俺、なるほど、アイテムのことしか見てない。でもどこも漁られてないんだよね。なるほど、武器は少なかったな、少なかったもんな。Oh yeah。 なんか父とか言ってる。グリップボ。うんー、ふう、あまりにも静か。それがデブの恩返しだ。あ、デブの。うわぁ、なにこれ、恩返し？デブの恩返し。ありがとう。アドレナリンでも重たくていらないな。うわ、使えやし。でもアドレナリン2本と鎮痛5個なんでね。あ、なるほど。クソ重案件。エナジー2個あげようか。いや、まあまあまあ。普通にドリンクあげれるけど、いる？ドリンクっていうか。いや、俺も持ってる。ここは漁られてんな。南銃声したな。ここだけ漁られてるでしょ。ここだけ漁られてる。ここにいたやつが、あ、この次も漁られてる。なるほど、倉庫を回ってた可能性があるけど、いや、対岸でも今グレーの音したな。どうすっぺ。ここも漁られてる。まあでもこのまま順当にアンチの方行けばいいんじゃない。なるほどね。そんな銃声の方に行ったりするような気分じゃねえと今日は。もうダメだよ、やられるんだ。心まで折れてる。なんか倍率あったら、はい、教えて。倍率あったら勝てる。いや、あどうだろう。なるほど、カク食え、エサルフラハイ。ミスケース、ドリンクあるよとか言って俺消されてるし。チクパ、サメ、違う。チクパいいね。でも安定力上げたところで。安定力上げたところで。敵が倒せるわけじゃない。そう、敵を倒せるわけじゃないか。キョウちゃんの M2 は目立つな。やっぱド派手なカラーリングがね、やっぱたまんないよ。違う、関係ない。違う。いや、これはもう関係なくない。だって行ったらさ、もうもパラス恥よ。倍率持ってそうだな。高校の憂いをなくすっていうのもあるよ。倍率持ってそうだな。あ、倍率持ってそうだ。倍率取りに行こう。その敵を倒すとかじゃなくて倍率取りに行こう。うん、結構聞こえるだろ。これは違うチーム同士だな。うん、うわ、なんかとんでもねえ名前だな。
ないな。集落なのかな。これ以上行くってなるとちょっとな。まあそうだね、俺らも移動するの大変になっちゃうからね。雨がポツポツと。はあ、ブーキャン側に行った。あ、さっきのやつやられてる。最初、あ、いた、遠近。はいよ。もうすぐ道路側に行ってる。撃つわ。はい、右の岩にいる人に。Okay. 当たってる。どの辺やろ。あの、遠近刺してるよ。Okay. 一番道路に近いよ。あや、平べったいですか。そう、このぐらい。ナイス。もこいつ4倍。ああ、こっちも向こうなんか6倍とかあったよ。 OK。ハンバックとかも。ダンチバチエって寄ったろ。行ってるね。会食行ってるね。うん、さっきニスコ当たってたからね。ああ、ニスコでも当たんじゃんと。そう、じゃあもう4倍持ってる俺どうなんのって話。あっち。左が張ったな。よかったね。だから電話番号。電話番号かっきり取って。二人いた、いた、いた。いい感じで両方隠れたもん。グレ投げるわ。いいよ。あ、抜ける。ナイス。それ抜いた。同じもん多分2人いるぞ。オッケー。詰めてる。ナイス。やれるじゃん、キョウちゃん。やれるじゃん。やれるじゃん。強いじゃん。やれるじゃん。まあそういうことなんだよね。結局はな、勝っちゃうんだよな。勝っちゃうんだよな。なんかちょっとしか削れてない3バック3ベス。一番最後に倒したやつかな。あちち。あつつ、あつつ。だってこっちもう配信も死んでたもん。5分間チャット流れてなかったもん。え、何それ。配信が止まってたとかじゃなくて。いやいや、もうだから俺が泣いたことによってみんなも共鳴して泣いてた。共鳴してないやつだ。あー、そう、それは良くない。そうそうそう。モノレンデモンでも多分な、もう、うん、1分間に1コメントぐらい流れてるか流れてないかぐらいの。
いやもうみんな心配してたよ、こっちのコメント。きょうちゃんどうしたのって、元気ないけどどうしたのって、テンション低いねって、どうしたのって、うん、怒ってるって。多分、いや多分だけどお腹空いてんだと思うよ。ああきょうちゃんが、そうさっきお腹空いたって言って、なんかすげえ小皿に入った大根と鶏肉だったから、ああつまんだことによってより空腹に気づいてしまったやつだ。そうそう、だからちょっとね、これご飯食べたら体がね全然足んないよって今言ってんだ、うん、そう、お前どうしたっつって、もともと明日人間ドックだったんだけど亡くなったんだよ。ああそうなんだ。ああ明日が近い、一人、あ近くもない、 S290 の岩浦ぐらい、とんがってるよ浦、後ろか、あ後ろじゃない、あこれこれ、このサプレッサーの音、あ見えた見えた、このサプレッサーの音、やばすぎ、2人いる、オッケー、俺見てるやつと多分違うでしょ。そう、きょうちゃんが見てたやつをが撃ってたやつだね、これ右にそれたやつ当てた、オッケー、見えた見えた、戦ってる、誰ぶつかってる、戦ってるの、当ててる、岩裏、一番パルス側の裏、いって誰のグレだこれ、俺のグレじゃねえか、いっさでも当てるんじゃん、俺に、おおほほ、残りも7人だ、俺の見間違いじゃなかった、今そこ家の手前に伏せてるやついたんだけど、気のせいか、めちゃくちゃ怖いこと言うじゃん、いや気のせいだ、びっくりした、うわこれどっち回りがいいんだ、左かな、ドリンク飲む、左、うん、応急6個あるけどいる、3個あるからいらない、 OK、 グレも8個ある、 OK、 俺もグレ5目6、昔割とこの辺ぐらいまで来ると勝ち確信してたけど、最近はな、もうそれな、最近は不安でしょうがない、ドキドキする。マジでドキドキする。レベルが高いんだみんな。うわ奥怖えな。怖いね。さすがに裏はなさそうだけど。裏見えないね、この辺も見えなかった、これさ俺さ、うん、最近知ったんだけどさ、しゃがんでるときさ、うん、コントロール押して歩いてるじゃん、うん、歩くときはね、これリーンすると歩き判定になんない、うん、あーゆっくりなるよね、なるよね、歩いてるとき多分一緒なのかすんの、でも一緒にしてるもん、片方だけ押せない逆に、うん、俺コントロール小指じゃないからな、あそうなの、手のひらで押してる、あなんかめちゃくちゃ重い、なんだめっちゃ重い、やばい、なんだこれ、下のやつこうして、パラスキワだ、どっち、右側の方から左やった、この辺で気絶取って殺した、1ピンぐらい治った、はい、ああ一番パラスケアの岩の裏だ、あ音聞こえた、見えた、あれどうすんだ、
きます。あ、取られた。でもこれ北外れてるぞ。7人だろ、絶対まだいるだろ。残り5人だから、そうだね。強い。グレイコ投げる正面に、はい、決めグレ。あー、いた。65、65秒か。ちょうどエリアの中央ぐらいかな。格差された。家から出てきた一人。家から出てきた、okay. 家から出て一番近い岩裏にいる。1ヘルの白いパーカー。 OK、 なんとなく分かった。モック投げてるとこだね、今の左の岩。なるほど。グレー入れる、音聞こえた。これ、あと北側。はい、グレー1個だけ入れた、回復する。はい、俺も2個グレー入れた。ナイス。どこにいた最後。なんか俺の目の前ぐらいに。あ、こっち、この、この下ぐらい。おえ、めっちゃ待ってたな。岩ぐらいにいた。ナイスー。うわ、ナイスー。